みなさんこんにちは、パネです。ポッフェです。今日は今から山梨に行きます。はい、行ってきます。なんでですか？はい、僕が担当した音楽のアニメの試写会が山梨でありますので、すごい久しぶりに山梨に上陸したいと思います。コッペがアニメ映画の音楽を全部作ったっていう噂は聞いてたけど、はい、本当に完成したんですね。完成しました。イエーイ。ということで楽しみ楽しみ、行ってきます。行ってきます。はい、あなたの心と体を温めたい。今から焼き芋食べます。待って待って待って、食べ、あ、食べるからイエーイ、焼き芋なるほど、ハハハハハ、え、めっちゃ美味しい。そう、楽しい。お手品しでファミマのさつまいも焼き芋超美味しいです。なんか羊羹みたい。初めて買ってみました。うん、ではじゃあね、みんなバイバイ。早いって。誰やったっけこれ。早いって。島田珠代さんのギャグです。おお。なんて気持ちいいの。すごい。すごいしんどい。すごい気持ちいい。ただいま朝の7時30分です。やっと行った。行こう、早い行こう。お客様。イエーイ、高速取り場。味方だ。楽しみ。なんかこういう高速の乗り場、高速道路でパッて降りるってことないか。面白いよねこういうのね。うん、声でかいな。絶対声入らへんと思ったら大きい声で喋ってる。確かに。独特よ。ハハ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 。富士山と川口湖駅到着しました。富士山めっちゃ大きいけど画面じゃ分かりづらいけど、めっちゃいい天気。うん、しかもあったかいね。あったかいね。うん、なんか山梨の独特の懐かしい匂いがする。野焼きみたいな。あ、すごっ、鳥居があるわ。川口湖駅の鳥居でございます。これはきっと後から観光向けに作ったのでしょうか。入ってみます。イエーイ。川口湖の駅初めて来ましたけど、いい感じ、おしゃれ。
最高だな。最高。撮ってる？見てるな。うん、ありがとう。美味しそう。ラベンダーと巨峰は食べたい。バニラ。うん。じゃあ頼んできて。あった。まだ目やってる。パクチー用がいる。パクチー用がいるで。うまい。今からこれに乗ります。イエーイ、いってらっしゃい。カレチクチャンネルになってるから、たっちゃんも入りなさいよ。カレチクチャンネルになっちゃうから。イエーイ。いや、なんか増えだ。2人でちょっと違うね、この船。少し小型じゃない？かな。楽しみ。楽しみすぎる。ここ乗れんの？タイタニックできる仕様になってます。またまた古いですね。タイタニックだなって。帰ってきたよ、山梨。後でカチカチやっていきます。あのロープウェアを使って。最高です。やはや楽しかったです。綺麗でした。綺麗かった。富士山も綺麗だったし。最高やね。水面がキラキラして綺麗でした。綺麗でした。お腹すいた。お昼行きましょう。はい。やっぱ暖かい時に来た方がいいな。この前来た時はな、寒くて集中できない。確かに、うん、今日暖かいね。暖かい。最高です。今からお昼食べに行ってきます。めっちゃ美味しそう。40年以上変わらぬ味。むちゃくちゃ楽しみやし、すっげーリーズナブル。私はこれにしました。カネピーはとんかつとうまもつに定食。イエー、もちろんです。承知しました。美味しそう。ありがとうございます。美味しそう。
駅へ。うまもつ煮、とんかつと、うまもつ煮。これで1000円ってやばいな。うん、これのみやったら500円。すげえ。いただきます。うまもつ煮。イエーイ。一口だけど、よかったら。ありがとうございます。ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。いただきます。おいしい。ごちそうさまでした。すごい顔。美味しすぎた。全部美味しかったです。ここに来てよかったらでございます。皆様も山梨に来た際はぜひこちらへ。小学校1年2組隣のクラスやな。うん。コーフレットの匂いがする。コーフレットみたいな匂いが。あそこのチーズケーキ屋さんちゃう？あ、そういうこと？うん。これ？隣のジェラートか。すげえ。コーフレットって美味しいな。コーフ。コーフレットの匂いがする。かつコーフレット好き。なんかたまになんか家にあって何やったからもらった。たまにでも作ったりもしてたやん。肩があったからコーフレットの。誰が？かっちゃんが。そうだ。はい、富士山パノラマロープウェイに、イエーイ。これから乗ります。あの日本昔話でも出てきた揚げ札カチカチ山に登ります。その前にちょっとまだ時間があるのでロープウェイまで散策じゃ。よいしょ。いや、こっからやわ絶対。よし、富士山のクッキーからやわ。危ない。怖い怖い怖い。映ってるかな。カチカチ山のウサギとタヌキ乗ってます。ちゃんと映ってる。川口湖畔駅。美味しそうなある。ほら、もなおどこでもあるわな。美味しいんだよね、こういうの。これ自販機塗ってたらさらに美味しく見えるね。美味しそう。チョコストロベリーもなか。確かにそれ珍しいな、チョコストロベリーもなか。もうちょっとこう、なんか言って。かねち様。はい、ありがとう。どうも。